こんにちは、牧野です。本日は初めての整形についてお話ししたいと思います。なんでこんなことを今回のテーマにしたかと言いますと、初めて整形を受ける20代もしくは10代の若い方がいきなりハードな治療を受けて後悔しているケースが意外と多いということなんですね。美容整形はどんな治療にもリスクはあります。なので最初にいきなり大きなリスクのある治療を受けてしまうと、うまくいけばいいんですけども、うまくいかなかった時、取り返しのつかないことになってしまいます。最初はリバーシブルで元に戻せる、もしくは大きな変化が出ないけど満足するような治療というのを選択するべきだと思います。今回の動画を見ることによって、整形をしようかなと考えている方が、まずは小さなステップで始められる美容整形を知ることができて、試してみよう、考える一つの選択肢を得ることができると思います。このチャンネルではネット上であふれ返っている信憑性の低い情報ではなくて、医師歴18年、美容外科歴10年以上の現役の医師が現場の生の声をもとに正確な情報をお届けいたします。ご興味のある方はチャンネル登録をお願いします。初めての整形おすすめランキングを紹介します。おすすめ治療法5位、脂肪溶解注射です。脂肪がついて顔が大きくて嫌だなと思っている方多いと思います。食べる量を減らしてもなかなか痩せられないという方は、部分的に脂肪を減らす治療をおすすめします。最初に脂肪吸引でちょっと怖いなという方は、注射で手紙することができます。少し腫れはするんですけども、脂肪が減って顔は一回り小さくなって二段路が改善される、それで、コンプレックスが解消されるかもしれません。リスクの少ない方法なので、ぜひ試してみてください。第4位、 HIFU です。 HIFU は HIFU 高密度狭小点超音波の略で、お顔のたるみ治療に使われます。たるみだけではなく、深さによっては脂肪層も破壊することができますので、皮膚の引き締まり、脂肪組織の引き締まりだけではなく、脂肪を壊す、痩せることも期待できます。なので若い方がお顔がちょっとなんかたるんでる感じがして嫌だな、顔が大きくて嫌だな、アンパンマンみたいで嫌だなっていう方に非常におすすめです。リスクも少なく、最近では値段も下がってますのでおすすめです。第3位、二重埋没法です。若い方で美容整形を考えている方で一番多い手術になります。若い頃から二重にしたくて、合い口、目細工などで二重のラインを作っていた若い女性の方が多く来られます。合い口を長くしていると皮膚が炎症を起こして、皮膚が厚くなったり皮膚が伸びたり、場合によっては炎症を起こすことによってまぶたが硬くなって眼瞼下垂を引き起こすことがあります。皮膚のことを考えても埋没法の方が体に優しいと思います。もし二重を作ってみて気に入らなかった場合、取り除くことができます。なので取り返しのつく外科治療としておすすめです。第2位、ボトックスです。ボトックスは筋肉の動きを止める、もしくは弱くしてあげる注射になります。この注射をすることによって眉間、額、目尻のシワが改善したり、エラの抗菌を縮小させて小顔にすることができます。若い方でボトックスを必要としている方はそんなに多くはないと思いますけども、これもリバーシブルな治療としておすすめです。第1位、ヒアルロン酸です。ヒアルロン酸は様々な硬さのものがあって、鼻を高くしたり顎を出したり、または若い方で人気なのは涙袋に注入して、涙袋をぷっくり出せて優しい印象にしたり、さまざまな場所に注入することができます。もし気に入らなかった場合は、ヒアルロン酸というもので注射すれば溶かすことができます。プチ整形として非常に有名だと思います。料金も3万円から10万円と幅はありますけども、比較的安全に行うことができます。注入する場合はどのヒアルロン酸を打ったかという各医師に確認しておくことが重要です。まとめです。今回は初めて整形を受けるのはどういった治療がいいかというのを説明させていただきました。ネット上の情報では、美容整形というのはリスクが少なくて手軽に綺麗になれる方法ということで紹介されていますが、どの治療にもリスクはあります。でクリニックによってはリスクが高くても
治療代が高い、金額の高い治療を勧めてくることがあります。患者さんによっては治療を受けた後後悔して悩まれる方もいらっしゃいます。最初の整形に取り返しのつかない、後戻りできない治療を安易に行うべきではありません。今回の動画で役に立ったという方はいいねボタンとチャンネル登録をお願いします。また次の動画でお会いしましょう。